ばんは。こんばんは。皆さんこんばんは。NMB48 のれいちゃんことジョニシレイです。 NMB48 のマージャンてっぺん取ったんで宣伝担当の白井です。よろしくお願いします。お願いします。今回はジョニシさんに、はい、スマホでファンミーティングイベントでご当選されたファンの方々と、はい、こちらのパソコンでオンラインミーティングをしていただきます。はい、すごい初のファンミーティング。楽しみ。麻雀たくさんプレイしてくださって、はい、そうですね、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。宝珠必死のセイレーン上にしました。そうです。見ましたか皆さん、 CM 見てくれましたか。いっぱい見たってすごい録画とかして見れるようにしてくださってる方とかもいらっしゃいます。あ、素晴らしいですね。なんとはい、CM 選抜の初回で CM 獲得ということで、はい、そうなんです。すごい、ありがとうございます。今日実は、はい、てっぺん取ったんでという、はい、あのメンバーさんにアプリをやっていただきたいなという日なんですけ ど、ぜひもしお時間あったらプレイしてくださると嬉しいです。でもさっきやってました。 ありがとうございます。当たった方はラッキーですね。そうですね。でも2人ぐらいしか当たらなかったファンの人。しかも全部ベベでした。難しいね。はい、難しいですよね。麻雀あんまりルールとかは分かんないです。あの説明みたいなのがないとできないです。はいはい、大丈夫です。ガイドがありますんで、はい、ガイドに頼りっぱなしです。はい、もうガイドの通りにやればもう完璧です。はい、完璧なんですけどまあちょっと4位になることもあります。あります。はい、ぜひぜひやってみてください。あ、もういっぱい見てくださってるんですね。ぜひコメントを。はい、嬉しい。麻雀にルールなんてないって聞いてます。あ、あ、じゃあ準備が整ったようなので早速ラウンドに入りたいと思います。初めてこんな、ちょっと一人いらっしゃってないです。はい、あ、一人いらっしゃってない、まあ、はい。カレーだ。カレーだ。どうも。見えてますか。カレーしか映ってない。え、私映ってないですか。それじゃあスタートで大丈夫ですか。まだまだ、はい。あ、マイクがオフになってる。あれ。あ。どうも。こんばんは。あ、こんばんは。見えてますか。見えてるんですけど、うん、一人来てない人がサインできてないって言ってた。サイン。あ、今いらっしゃったようです。これ秋丸さんはあれですか、私がカレー好きだから。そうですね。あ、嬉しい。ヒゲさん、どうも。あ、やっほー。来ました。すいません、ごめんなさい。はい、ヒゲさん、大丈夫ですか。はい、それではスタートです。うん、皆さん、元気ですか。元気です。元気です。今日は何してたんですか。今日お話し会してからご飯食べに来ました。おー、いいな。私はお家で貧乏飯です。いや、皆さんに質問をしていきたいと思います。普段は聞けないんで、あんまり。じゃあ、ぶ
しをいつから推してますか？じゃあヒゲさんから。はい、お2年前からですね。お、2年前。おお。ちょうどアイドルの夜明け公演にまたぎで出てるレイちゃんを見て好きになりました。おー、嬉しい。公演大好きやから嬉しい。やったね。ちなみにレッスンをもらって？いや、レッスンは多分ね、その時なくってで、パフォーマンス見て、すごい可愛い、うん、あー、嬉しい。やったね。ありがとうございます。はい。どんな、公演のどんなとこ好き？私の公演で、その時は、四字熟語ガールズやってるレイちゃんの、うん、本当にこう振りとかが可愛いらしい、素晴らしい可愛いポザだったんで。おお、じゃあ皆さん公演見に来てください。始まったら。じゃあ次ヨッシーさん。はい。いつから推してますか？一番最初に気になったのは、うん、5期生レーンの一番最後にレイちゃんいたのですね。おー、なんで決定的になったのは上海公演ですかね。上海、あ、アジアツアー。懐かしい。あの幕が開いて目の前にレイちゃんいた時に運命だと思いました。運命、イエーイ。いや、あの5期生レーンは私毎回あの一番最後が常連だったんですけど、もう一番最後に絶対、一番最後がやっぱり一番記憶に残るじゃないですか。それにつられました。はい、もう思惑通り私は。じゃあ秋丸さんはいつから推してますか？自分は、北海道のライブが2年前くらいにあって、はい、その時に、目があって、うん、手振ってくれたので、その時から好きになりました。何の曲ですか？ちなみに。曲はちょっと覚えてないんだけど。そうですよね。はい、嬉しい。その時はちなみに誰推しだったんですか？いや、あんまり決まってなかったかなっていう感じで、ね、でもさやねとか。あ、なるほど。うん、嬉しい。ちょうど、はい。ありがとうございます。はい。ちなみにそのひげさんとかあきまるさんとかライブで好きになってくださったんですけど、ちょっと誰かに心移りしたりしたことありますか？自分はない、うん、あ、ないんや。はい。こんなん秋丸さんもしあったら言いにくいな。まあどっちかっていうと DDK かもしれないですね。でも NMB はもうたくさんいいメンバーがいるので、そうです、ね、でもレイちゃんが一番推しがいがあるのかなって思ってます。ありがとうございます。はい。じゃあ次は、そうやな、私の一番好きな部分は、一番好きなところ、好きなところは、うん、見た目だけじゃない可愛いらしさがすごい。中身。恥ずかしい。嬉しい。やったね。ヨッシーさんは、いろいろ、うん、公演のパフォーマンスにしても MC にしてもいちいち仕草が可愛いとか。めっちゃ笑ってるヒゲさん。まあ確かによくリスみたいって言われます。あきまるさんはあります？そうですね、笑顔がやっぱりいいかなっていうのと、うん、あとなんだろうな、結構発想が結構飛んでたりするのが面白いなって思ってます。うっそー、初めて言われた。嬉しい。変なところを示して。そう、あと、結構感動が、
私にしてほしいお仕事はありますか？いいですか？お、どうぞ。なんだっけ、女優が見たい。おお、どんな役ですか？もう今は可愛い女優でいいと思うんですけれども、うん、今後いろいろ第1話みたいな、うん、ドラマが見てみたい。おお、ぜひ第1話ね、第2シーズン始まってるんで使ってください。ヒゲさんあります？あ、ヨッシーさんは、レイちゃんの私服の上げてくれるインスタとかでやれるのがすごい好きだから、うん、ファッションの仕事とかそういうのを見てみたいなって思います。おお、そうなんです。ヒゲさんはね、服を売ってるんですよね。そうです。あきまるさんあります？そうですね、今レイちゃんはグラビアがかなり出てたりとかってしてるので、うん、はい、やっぱり写真集を期待してますね。あ、写真集よろしくお願いします。じゃあ、なんか今してほしいことありますか？そしたら、はい、3人なんで3人の印象とか好きなところとか言ってくれたら嬉しいかな。ヒゲさんはすごい優しくてお兄さんみたいな存在ですね、私にとって。いやそれはありがとう。いつもね、すごいおしゃれなんです。握手会とか来てくださるとき、なんかお仕事帰りによく来てくださりますよね。そうですね。そうだからなんかヒゲさんが来たら、なんかふわーってする語彙力。いつもありがとうございます。こちらこそありがとう。ヨッシーさんは、ヒゲさんがお兄さんだったヨッシーさんはいつもダメなとこはダメとかちゃんと言ってくれるんで、ちょっとお父さん的な存在で、なんかね、普段ファンの方からはあんま言われないこととかも言ってくれるんで、ありがたい。うん、そう。それは、びっくり。びっくり。いつもありがとうございます。ね、でもお父さんの気持ちでいます。お、本当ですか？じゃあ可愛く、可愛がってください私のこと。はい。これからずっと可愛がります。あきまるさんは、あきまるさん聞こえてますか？はい、はい。あきまるさんはちょっと顔見せてください。いやNG。そうですね、ビデオがカメラないんですよ。あ、カメラないんや、そっか。でも麻雀してくださるからいるんですもんね、今。そうですね。ありがとうございます、いつも。いえいえ、あとはまだ会ったことがないので、はい、実際に会ってみたいですね。あ、会ってみたいです、ぜひ。北海道ですか？はい、そうなんですよ。あ、じゃあぜひね、お花、今こそ会えるんじゃないですかね、お話し会で。あ、そうですね。また待ってます。はい。いつも、あ、ぜひね、麻雀教えてください、私に。あ、できるのであれば教えたいです。ね。いつもありがとうございます。残り5分です。はい、お、5分。早い。あとは、何かありますか？やってほしいこと。レイちゃんがこれからやっていきたいことは、やっていきたいこと、はい、なんやろう、やっていきたいこと、
何かな、まだやったことない仕事をしてみたい。なんだろうな。でも何ですかね、あのネットファッション、ん、ネットショッピングのモデルさんとかしたいですね。見たい。あとは何かな、でも女優さんもでもやってみたいですね。なんかね、今日のオンラインお話し会ですごい舞台やってやれないのって聞かれたんですけど、ちょっとそこまでの度胸はないですね。じゃあで、はい、ソロ公演とかやってみたくはないですか。ああ、やってみたいです、ソロ公演いつかね。やってみ、じゃあソロ公演もしやったら歌ってほしい曲ありますか。自分は遠距離ポスターを、遠距離ポスター、マットリやから一人で歌うと思うんですけど、うんうん、遠距離ポスターを聞きたいです。遠距離ポスター私も大好きです。はい、やりたい曲の一つ。夜風の仕業が聞きたい。残り3分です。どこのチームさんの曲ですか。あのなんだ、シアターの女神公演のソロ曲。ああ、そうなんですね。なんで私に合いそうですか。うん、あのまあ俺の思い出のある曲。ああ、そうなんですね。じゃあいつかやるときは入れますね、ぜひ。あきまるさんありますか。自分はあのさやねえの、あの一息つきながら、お意外と声合うのかなって思いました。やってみたい、さやかさん、大好きなさやかさん。はい、やりますね、またいつか。はい、いつか楽しみしてます。はい、ありがとうございます。じゃあ最後、私に言ってほしいこと、キャッチフレーズとかってできます。あ、はい、あ、確かに今なかなか聞いてないので、そうですよね。じゃあうちの皆さんも一緒にお願いします。いきますよ。はい、れいちゃんレーダーがみんなの笑顔を見つけ、れいちゃん見つかった。ありがとうございます。綺麗でカレンジ性になりたい、滋賀県出身19歳のれいちゃんことジョニシレイです。イエーイ、久々の感覚。嬉しい、楽しみ、楽しい。ありますか、なんか言ってほしい言葉。なんだろう、大好きって言ってほしいです。お、ヒゲさん大好き。俺もいただきました。イエーイ。そこは3人に言わないと。大好き、みんな大好き。ヒゲさんだけ単独。ヨッシーさん大好き。あ、俺も。あきまるさん大好き。俺も。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあね、残り30秒で、どうでした、楽しかったですか。めちゃめちゃ楽しかったです。楽しかったです。ありがとうございます。ありがとうございました。遅くまでありがとうございました。こちらこそありがとうございますね。オンライン話し会もありがとうございました。ありがとうございます。これからも麻雀よろしくお願いします。頑張ります。お願いします。頑張れちゃん。頑張れちゃん、ありがとうございました。バイバイ。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。どうでしたか。なんかこんな、はい、ファンの方一人一人とお話しすることはあるんですけど、はい、そうですよね、3人一気にってのはなかったんで、はい、なんか新鮮で楽しかったです、はい、あ、よかったです。はい、ということで、はい、ショールーム配信はここまでとなりますが、引き続きあのオンラインミーティングを行ってまいりますので、はい、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、そして、本日の配信は以上となります。はい、ありがとうございます。
がとうございました。明日も12時から配信をさせていただきますので、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。バイバイ。